おはようございます。白鳥さすけです。今日は2025年4月23日です。テレサ・テンさんとね、石原裕次郎さんのデュエットがあったんですね。テレサ・テンさんもね、いい曲ありますよね。私は結構ね、ハマったって言っていいんじゃないかな。結構空港だとか償いだとか愛人だとか時の流れに身を任せだとかね、本当に数え上げればキリがないくらい、聞いた時期がありました。情緒っていうんですか、もうとにかく雰囲気ありますよね。ちなみにこれAI で書いてもらったね、夜の釧路っていうね、題材で、書いてもらった絵ですね。雰囲気ありますね。本当に今の AI すごいですね。それでは今日も元気で失礼します。